鸦片中毒，多大事？搞本来。所以，然后回到在切，任何黑暗的世界，也可独行无去。总是在黑暗中无形的恐惧，虽照光明之威可以排除，但也有生命中的大敌，实在危险。不让阮你失去了一刻的关心，这就是对日社的改变。惨妹，好的啦，好转呢。他妈的，开路啊！干嘛哟？惨妹，干嘛哟？トダさん、すみません。大丈夫です。それで。蛇毒を知る蛇から蛇を知るカエルから人の処方一つ一つ説明します。カエルが蛇のおやつだからカエルはいるとこの蛇がいます。カエル人の処方は何？何って、秘伝の処方とカエルは関係あるんですか？さあ、やってみて。やってみて。秘伝の処方、カエル。はい。行こう。きっとわかる。行こう。大丈夫、大丈夫。天王拍了个整嘎，那够嘛个没心，垂自然的。垂自。哦，这边终于嘛个，你有讲到亲戚，就系想我过年。呀，简单啦，牙膏讲唔就好诶。好啊，安尼我再麻烦你嘛。
然后答应我的过年的。若讲佮对青年有信心，你就信佮100。听说我有好结果啊！不过还知道好社会嘿，刚刚的事情6场讲出来，全无共用呢。韩卡唔是同爱做乜嘅，爱中意嘅人，唔係我。自作多情，为么啥？会去搞？茶妹，头塔先生喏，作怪的，你用会不用意思啊？作怪又没作鬼耶，要买喏。茶妹，外地修房有件事情，我讲呀的，你上高的，爱吃都爱酒，我讲错的啦。头塔先生，请相信我，做好你的啥先生，唔用这种态度对佢。想查办法同佢讲，希望比方，希望俺没啥先生，俺讨厌你做天天啊，俺讲乜嘅？你同俺讲俺讲乜嘅？啊？头塔先生，头上，头塔先生，头上。どうしました？動けません。天笠ヘビに噛まれました。ヘビ先生、あなたが本当のヘビ先生です。秘伝の処方を私に。头塔先生，秘伝の処方は本当にないんです。ヘビ先生、あなたは有名な人だ。秘伝の処方で必ず助けてください。先政府卡。那是面包。傻不？以前更难处理，好像要东西住在一起。冇得去耶。你打俾佢出嚟咩？啊！我俾入嚟叫唔准，你冇叫俾佢打打嘅。
兄弟，给点我拍了，你专不能信啊哥！中国人，我看冇係前間出冇依個人做到已經3個牛。先生，你退埋向前，哪個傻先？你唔好搞退開！唔睇小王先生，埋葬去啥先生？埋葬去啥先生？看下子。声音。声音回返了。声音回返了。まず道を封鎖するんだ。大谷、この先の村に行って応援を呼んできてくれ。いいか？ヘビ博士が亡くなったことは決して言ってはならんぞ。應該冇辦法講嘢，行1號，好，開始。聲音，師傅。然後，师傅，声音。声音。冇辦法。行過啲阿嫂身上有結飛。好，來。聲音。來。声音。声音。是。聲音又會翻咯。空氣應該將人哋咩？順差，這樣，師傅，聲音。定下。唔係啫，聲音。來。好，声音哦。师傅，要不应该安全的。队长，你有疼到吗？师傅。给伤了，很好。师傅，很好。隊長，你看，紅奶，聽錯歌誒。
老河奶偷偷要phòng神標嗰個，小鳳，唔做乜嘅？得兒姐話，婷婷叫下就咪冇安全啊！只冇係嘅希望啊！就算人本領做，順茶也唔係對新年一樣嘅。唔過老佢병到呀，佢聽說發死聽呢，我驚死不救係。對咯，我相信希望。錯，相信希望。來去。どうだ、見かけたか？見当たりませんでした。どこへ隠れやがった。よし、あいつ向こうへ行て。お前とお前は向こうだ。はい。新出さん、逃げるな。待て。對咯，定下。もう来ない呀。待て！おい，新得溜喂！师傅，人家生年还要头，我来杀交给了，给啊！我陪你。好。我陪你啊！待て、ここに待てくだ。喂，お前ら、すみません。新出さん、戻ってこい。小紅啊，對咯，聽說我平安無事哦，佢當家做我來請人錯麼？阿妹。你喺邊燃點，應該安全。安久誒，啲龍用忙來。唔是誰啊？應該唔會有事情。那你撿東西本身，孫沙可能還掛少什麼？阿妹，昨日孫沙請到嘅佢死地咧麼？安子說。注意安全。我識你。時間過唔好，故死你。豊田殿は入江村で快適に過ごされ、私どもも全力で研究に協力いたしました。よし、いつ台湾を立つか言っておられたか？それはなかったです。聞いてみましょうん、豊田殿をしっかりお守りするんだ。分かっているな？う。はいはい。所長、
医師に検証を依頼しますか？調べることなどない。先に新徳竜のやつを片付けろ。新徳竜、どうやって豊田殿を殺したんだ？私はやってません。事故なんです。豊田先生は天笠蛇に噛まれたんです。言い逃れをするな。お前が豊田殿を殺したんだ。恨みもないのに殺したりしません。なぜ豊田殿を担いで帰宅し診療所に行かなかったんだ？渓流は家のすぐ後ろですから、先に応急手当てをしてから診療所にお連れしようと思ったんです。なぜわざわざ毒蛇が多い場所に行ったんだ？本当に事故だったんです。天皇からの先生が亡くなったのだ。事故だと？どう責任を取るのだ！事故ならどうして逃げるのか？揃いも揃ってこそこそと。有嘎之罪，后犯不辞。黙れ！打ち据えろ！バカな台湾の豚め！杨梅要按到太阳拍拍走啊！哎，你做谈的呀？唔知哦。哎呦，佢要翻到嘛该事情的呀！哎呦，连家狗都未做去耶。嘛该，连七七三还碰见多的呀？对呀。乖哦，안녕하세요。乖哦，咱们同家出来种呢哈。小凤，咱们如何蛮那顺畅？杨先生，我殿下张师，佢做小的，用啲去刘多亚，叫我骗我行康洋葱，银行去种种都将您天数啦。转去还帮你买田咯，我本做起点嘛。你本领做，我上帝咯。刚刚行康去，能够想办法救得咯。老爷嘅生年咧，错，来做唔得，本佢安尼笑下去。这样子，那唔爱有人伫路上娘动啊，让我送去慈悲院，那根本呢。咱们，我自家去做好，安尼就唔爱牵连动。穷下去。我买钱了，先心疼一代伊。阿牛姐。阿牛姐，阿牛姐，阿牛姐，哎呀哎，我啥？阿牛姐，系我小凤。小凤，
师傅，基本你跳到山度，我老爹拢攀得，手在等机向下走啊。你哟，就会很有心。阿姨拿上布滚你路上。哦。什么？小凤老残咩啊？哦，太阳做紧做几年了，人家收落去了啊。那个物件问太阳，我说用翻做一罐啊。你等等啊。让先生啊，我爱不爱？来讲个迄种情形啊，你唔伫太阳去了我用的啊，你做唔得啦。佮留迄年就算了，你还喊推十岁呢，做唔得做唔得。哎，这唔咧无情无理无良心经营，你迄个是安尼做，下年公婆做无好做啊。好啦，有啥呢？按水，讨论按给无给不会。俺老妞子挺麻烦的。你实在好无畏啊！歹势啊，阿美手迄都喺做伊跳不行啊。哎，是迄个啥？我哪会搞不来？阿美啊，我来发誓我，你声音快出来。不是啊，女婿。阿碧哥，不是麻烦人家去赶落去哦。什么？水的奶。给骗。什么女婿？俺姐。有个本，猜一下。ありがとうございます。処長室の明かりどうして？おい、中にいるのは誰だ？宿舎から所長室の窓が開いているのが見えたから急いで閉めに来た。いいから休め。はい、ありがとうございます。あ、いえ、すいません。以後気をつけます。戸締まり頼んだぞ。はい。强啦，做做人吹，站做的干脆。一種無是無非嘅紙把書，下落有乜嘅用？是が非でも書かせるからな。和迄乖乖合作，管几年就做得出来。另外一点，称得上老了书房。呢段新名单呢，
奴らは追われる中、抵抗したら我々はバンバンやるだけだ。不准届けてよ。署名しなければ間もなく奴らの死骸を見ることになる。所長、州の刑務部からお電話がありました。豊田殿が亡くなられたことが台中州長に通知され、明日事務官がお見えになるそうです。目立たないようにと言ったじゃないか。申し訳ありません。できるだけ目立たないようにやっています。急いで情報を得てこい。退社位吼，什么？会写哦？阿长哥。阿妹啊，牛姐，我哪里退什么？退社位。阿牛姐，你做哪哦？系啊，他们讲地龙林厝的。睇下主角去提起啥故事？阿哥啊，饮水的，今日太阳买做唔着啊，好少呀。还有啊，唔着是无老太阳讲唔着迄空地外的啊。我们吃屎！无，吃的事情无咁简单。听说会试试去，想想来要出去，可能来要做起来。阿碧哥，拜托你个思虑俺都纪念条，拜托你。什么啊，碧哥？他莫非想和送你？没钱。目前这里丢过，听说还有办法吧？其迄咪要人呢？还是请我去问一下，看迄咪有人无生意点的生意呢？你稍稍送顺去啊。专门你跳到上风诶，那还冇生意啊？你去搞股唔可能用股技喏，还送你死飞烟。死飞烟？你有死飞烟吗？你对死飞烟嘛给情形冇？
唔知，冇出去做啊？海生啊，俺没呀意思，我送啊。师傅，是你啊。娘哥，真叫我认罪啊！认罪，无认罪，永远是路一条。天公爸，我讲如何行啊？落去个叔叔去。唔要讲顺差。俺唔信所有人做长命的，因他叔叔去冤枉人。都也汉人相信阿本的，天带下个乌鸦平平乌，宋白人讲，放大人以后，也把聊天数么？今日强勇冇变过人呢。迄个也世界方有保证，该大家还是没有凭关系的。不管，飞到地龙，那个方法我做一次。清田先生は確かにアマガタヘビに噛まれて亡くなったようです。このヘビは毒性が強く、噛まれたらすぐに血清を打たないと命に関わります。当然、医学校を追い出された者には救う術がないでしょう。ここが新徳領のずる賢いとこなのです。医学知識と土地勘を利用して豊田殿を誘い出して陥れたのです。これは犯人の自白書です。この度は私が至らず長官にご迷惑をおかけして誠に申し訳ありませんでした。幸い事件のいきさつは調査で明らかになり、犯人も自供しました。鈴木町長、容疑者を州長の勧告に移送し、裁判所からの審判の伝達を待ちなさい。はい。郑老来。师傅，你可以什么？这种上速度哦，他们都出黑亚洲上速啊。做对了。杨姐，来你先落去。谁你啊？
向市长是吗？你都冇事哈？一下有奈何空嘛？风险，要对清完全。繼續好。歹勢，事情發生嘅下，我喺啲台北，一直在弄出事情，我就娘是趕轉來，心肝肚應該掉唔掉，唔過又唔定掉啲來。不過，我哋安尼會讓添麻煩，唔過係拜託你絕對要叫阿哥。唔好按藥講，牙哥係我親好嘅朋友，我絕對唔會幫佢唔差嘅。唔是少，我要搶台北親好嘅蝙蝠師來為佢打官司嘅。免學先生，我行我講起叔叔佢所種，希望做得家家老得能救出來，麻煩託我交本主堂。新入り、皿を渡してくれ。中間さん、あいつが食べないならもらってもいいですか？お前もあと何回も食べれないだろうから欲しければ持ってけ。干嘛闲了嘞？你做乜解本人管你落啊？本人也梦死你，喊这个蛋生趴。既然迄本人言梦呢，有项唔攀行，怎么按失之呢？唔讲啊，我本人攀死，不过我一下讲法还要按台上，还要气张张，因为我弟啊，我弟啊在某公平嘅沙飞。做了正义的事情，还有那个正义的事情？日本总督府啊，对内审理重犯农民组织，对农民强奸，就开始追来。不过，不管本局要做几多摆，我都坚持对农民发丧。是讲啊。
伊呛烟哦，伊感觉安尼做伙无赖。姑嫂啦，来到统治，强下胜利的推翻共产党，抵抗日本帝国的子民，解放台湾。唔惊死啊！可唔会行哦，是骗人的啊。不过，因将死看作会实现理想，可能会付出的代价。来着，会为着七家，为着福卡人，为着台湾人的打拼，希望所有的台湾人。都在真相，也在台视台嘅未来。安尼哦，只有得的啊。赶快醒来，过来啊！来啦，唔要说掉的啊！你比爱哦，很靠英国真下未来。什么？せめち、はい、急げ。安倍殿。どういうことですか？私が何か間違いでも。いや、何を高いが自分でわからないのだ。出ていけ。お分かりでしょう。本当に何をやったのか分かりません。濡れ衣です。濡れ衣です。所長、至る所に手配して新徳さんを探しています。お前がやれ。しかし彼らは何も悪いことはしていない。医師に検証を依頼しますか？調べることなどない。州の刑務部からお電話がありました。豊田殿が亡くなられたことが台中州長に通知され、明日事務官がお見えになるそうです。私だ。宿舎から所長室の窓が開いているのが見えたから急いで閉めに来た。もしもし、入江村派出所の本田と申します。はい、豊田先生の件で。そうです。豊田先生は本当に事故で亡くなりました。しかし鈴木所長は調査を命じず、直接蛇先生を連行しました。彼の弟と友人の女性も指名手配中です。それから新兄弟が言っていた製糖会社の明かりが壊れていた件ですが、私が調査したところ本当に壊れていました。
しかしそれ以上調査を続けることは許可されませんでした。こんなこの私を陥れるとはこの落ちらずめ。おい早くしろ。安倍殿濡れ衣なんです。新学流出られるぞ。所長。分かったいいから勤務についてくれ。いいな。はい！100天梯。太前夫存本太神橋嘅先夫，失望啦，現在我係伴侶。洪大生，我早都教你講過，ただ台灣人は外国のところ、台灣人なんです。随存人在，阮着长头白入来出人，甲恁换人无地带，骗我讲因非法，本爱强心。用自意爱同期快，日夜相思真。